壁ドンくしゃみです。これは、ぎっくり腰になる原因としてくしゃみをした時にかがんだ動作をしてなる場合があります。それを防止する方法です。では通常のくしゃみの仕方から始めます。この時に腰に負担がかかってしまい NG です。では壁ドンくしゃみをやってもらいましょう。と壁に手を当て腰に負担かからないように行います。